プロカメラマンアロハワンダーバーアロハ2017始まりますよ。動物と人が幸せに共生できる社会というのが一番本当に素敵なね、幸せな成熟した社会だと私は思います。使った以上一生犬と一緒にいてほしいと思います。そうですね、はい、本当に家族として迎え入れて全てを迎え入れる覚悟で